どうも皆さんこんにちは、アリスセレスです。今回なんですけど、自分がうつ病になった経験から、まあ家族とか友達に言われて悲しかったこと、嫌だったことが、逆にすごい嬉しいなとか心強かったなっていうことをね、まあ少しでも参考になればなというお話を、まあ自分がね VTuber 始めた理由も、少しでもそういう人元気づけられたらなみたいな、半ば夢心でやってるものなんで、まあ周りがね心苦しそうだなって時に、まあ、ちょっと声をかけてあげるとか気にかけてあげることの参考になればなって思います。まずうつ病とは何ぞやっていうと、いろいろタイプがあるらしく、気分が落ち込んだりとか、やる気が出なかったりとか、何しても面白くないとか。で、俺は何もやる気にならないタイプで、何しても面白いと思えない状態がずっと続いてたんだよ。で、原因とかもわからないことが多くて、治療法、病院にも行ったけど、別に治療法とかあんまないよね。なんかポイって薬を渡されて、まあこれが睡眠導入剤で、みたいな、気分をちょっと高めるお薬で、みたいな。で、俺はプラシーボが効かない人間だから、まあ、本当かよ、とは思いつつさ、で病院に行ってなんか話を聞いてもらえるとかじゃなくて、薬渡されて終わりで、何のために病院行ってんだろうな。で、病院行くのも、このためだけに病院行くのもマジでめんどくさいから、もう行かなくなってみたいな。で、一番大事なのは周りの人間だなってすごい感じたんだよね。まあ、だからこそ、まあこういった距離感で、こういった言葉をかけてあげてっていうのをお伝えしていきたいと思います。先に言われてめちゃめちゃ嫌だった言葉が2つあって、このダントツトップ2が、1個目が、生きたくても生きれない人だっているんだしっていう文言。これはね、ムカつくどころじゃないのよ。もうこういう状態の人にも失礼だし、心の病気なわけじゃん、うつ病って。で、別に寿命って体だけじゃなくて心の寿命もあると思ってんのよ、うつ病になったからこそ。もう本当に今生きていくのが苦しいなっていう状態で、まあ生きれるのにみたいなニュアンスの言葉を言われると、マジ心底腹が立つね。これね、マジで絶対に言っちゃいけないと思うね。2個目、生きてほしい。これは生きてほしいんだよっていう気持ちなんだろうけど、これほどちょっとひどい言葉を言うんであれば、ありがた迷惑な言葉がなくて、いやもう面白くないんだよ、何も楽しくないんだよ、辛いんだよ生きてて、いう状態で生きてほしい。で、何を無責任な、もう本当に辛いよってなってる状態に、まあなんか気持ちはね、本当にわからなくはないんだけど、これほど無責任な言葉はないなってすごい感じるね。で、これがトップ2。で、まあ、あと1個挙げるとしたら、遊びの約束とか、誘いとか、もう、マジで家から一歩も出たくない。何にもしたくない。もう何しちゃって楽しくないんだが、もう無理なわけ。これは、個人の話になっちゃうんだけど、予定が入ってると、予定に合わせて動かなきゃいけなくて、遊びに行くなら
シャワーとか浴びて綺麗な格好をしていかなきゃいけないし、飛ぶんだったらその日の朝とかにちゃんと起きるようにリズムをなんか考えなきゃいけないし、すんごいめんどくさい。本当に誘ってくれてありがとうの気持ちと、それをしなきゃいけないめんどくさい気持ちと、なんかもう誘ってくれてるのに、いや俺のため思ってくれて言ってるのにな、でも俺無理なんだよ、でさらにこう追い込まれちゃう。苦しい。これが嬉しさと辛さが共存で、辛さが勝つ感じの言葉だねっていうのを踏まえて、かけてほしい言葉、すごい嬉しかった言葉としては、仲いい友達に不病なんだよねという状態を話した時に、俺は褒められないよって言われたのよ。本当個人差はあると思うんだけど、その状態になるまで辛かったね、頑張ったね、でも自分のした選択なら友達としては止めないし、一緒にはいたいけど俺は止められないよっていうニュアンスの言葉だったんだよね。ああ、なんか俺にもこんな友達いるじゃんと思って、この言葉もらって俺はすごい涙がちょちょ切れたね。なんか肯定してほしいんだよね。恥ずかしげもなく言うけど、自己承認が少しでも欲しいんだよね。だからこそ寄り添うようなことをね、言ってもらえた時はすごい嬉しかったね。と、もう一つが、これは難しくはあるんだけど、うつ病の人から何かしたいにはなるべく答えてあげてください。無理なお願いだったら無理なお願いって分かってるから言わないのよ。そんな宇宙に連れてってくれとか、海1000メートル潜りたいとか、自分で分かってんだよね、そんな無茶なお願い。だから別に言わないのよ。でもちょっとパチンコ行ってきたいとか、ちょっとこれゲーム一緒にやりたいとか、本当にそんぐらい、本当にそんぐらいのお願いで、その人のことを大事に思うなら、なるべく乗ってあげてほしい。でもここで逆に注意なんだけど、本当にうつ病になって最悪な事態が起きて悲しいなって思う友達じゃないんだったら、俺は縁を切ってほしいって思います。なんかもう心がむき出しなわけで、その状態で接してて中途半端に面倒見よう世話しようとか思うんだったら、縁を切ってあげた方がその人のためになると思う。まあ家族はね、どうしても切れないところあるから、本当に寄り添ってあげて、まあ、小さなことでもね、お母さんオムレツ食べたいよとか、本当にちょっとずつちょっとずつ俗に言う幸せとか感じれるようになると、少しずつね前を向けるようになっていくの。まあそんなことをしてあげてほしいなって思います。まあ今回のまとめとしては、無駄というか変に関わろうとしないであげてほしいってことですね。他人の介入があったとてなかったとて、結果としてはこれはもう変わらないと思うのよ。でも結局前、心が前を向くとしたら自分自身なんだよね。不病になってしまった本人の心でしかないのよ。だからこの人を助けようするんじゃなくて、この人が1ミリでも助かろうって思った時に手を差し出してあげるような準備とか気持ちとかをしてあげれたら、まあ、少しでも悲しい思いをする人はね、いるんじゃないかなと思います。ということでね、
ちょっと今回はうつ病の経験がある自分だからこそ、まあ、言えるお話があるんじゃないかということで話させていただきました。またちょっとうつ病というね、病気にかかった自分だからこそできるものとかは動画にしていきたいと思うので、今後もよろしくお願いいたします。じゃあね。あとこれは最後に余談なんだけど、うつ病の底の君、本当に優しい人っているんだよね。これは俺の経験談というか失敗談になるんですけど、心が本当に苦しい時に良くしてくれた女の子がいたんですよ。本当に優しくしてくれて、どっか行きたいみたいなのを一緒に行ってくれる子だったのよ。でも無駄に頭が回るというか、考えすぎちゃうところもあるし、なんでこの子はこんなに優しくしてくれるんだろうって思ってて、その考えた結果、もうね、男だしね、あのエロ漫画のだしさ、俺のこと好きなんじゃないのかなってちょっと思っちゃったわけで、なんか俺はそのよくしてくれることにめちゃくちゃ甘えちゃって、失礼なことしたのね、女の子に。で、女の子を怒らせて、もう関わりたくないよって言われちゃったわけ。もう何度あの時のことを反省したか。マジで数えきれないくらい俺は思い出して、自分のことをバカ野郎と殴り散らかしてて。でも、どうしても真意というか、本当になんでよくしてくれたんだろうはずっとあったの。で、この一件から半年くらい経って、連絡とかもしてないんだけど、まあこの子抜きでもね、ちょっとずつ頑張れるようになってきて、一回だけ話がしたいから電話をしてくれないか。で、なんであの時あんなに優しくしてくれたの？これを聞いたら、大事な友達が困ってて何かしてあげたくなっちゃうでしょ。もう心の底から本心で言ってるようにしか聞こえなくて、俺はもうその言葉を聞いてありがとうっていうね、こう語れば美談にはなるんですけど、あまりにも俺がバカだった話すぎて、何が言いたいかと言ったら、本当に優しい人って理由とかいらなく何かしてくれるんだよね。俺はそれに甘えすぎて依存をしてしまう形になったんだけど、でもそういう人はいるよ。絶対お前の近くにもいる。俺は親に恵まれてたし、このお友達にも恵まれてたから今の VTuber としてアリステレスがいるのに、本当に最後まで大事にしてほしいと思うよっていう余談。